今からカットします。あ、赤木なんか、で、ほら俺らが帰る子になって池田さん来たでしょ。うん、来た。のび太くんだけいるかね。うん、ね、うん、だって池田さんは確か子持ちだと思ったよ、あの人。そうなの。うん、あの人は、あの山ちゃん飲んじゃうから運転手だから池田さん、うん、あ、そうなんだ、うん、運転してもらうんで呼ぶんだから。うーん、そうすればほら次の日休みの時は取り来ればさ、うん、代行代が助かるじゃない。そりゃそうだよね。代行代はいくらだか知らないけど、うん、それで、だけど同じだよね。あの子におごってやって1000円くれるんだっつうから、一人代、うん、あのあれで帰っても同じだけどさ、うん、代行で帰っても。2000円か2500円で行くだろう。そうなんだ。うん、まあ俺も本当に代行って聞かないからね、わかんないんだけど、うん、使ってみたいような気もするし、感じで